この番組は、4月4日に行われた、平成28年度静岡大学入学式の特別講演をお送りします。講演者は、株式会社ネクストジェン代表取締役社長の大西真嗣さんです。大西さんは、1989年に静岡大学理学部を卒業されました。静大 OB です。新入学生の皆さん、本日は静岡大学および静岡大学大学院ご入学誠におめでとうございます。ご家族の皆様におかれましても、お子様のご入学大変おめでとうございます。入学式が無事に終わりまして、皆さん少しほっとされたかと思いますので、ここからはですね、特に講義でもございませんし、一人の卒業生の経験談ということで、気軽な気持ちでリラックスして聞いていただければと思います。もちろん単位は挙げられませんが、代わりにレポートもございませんので特にメモ等を取る必要はありません。よろしくお願いします。私は、株式会社ネクストジェン、今ご紹介いただきました通り代表取締役社長をしております大西真嗣と言います。約27年前のですね、1989年平成元年に理学部化学科を卒業いたしました。出身は愛知県の名古屋市でございまして、大学に入って初めて静岡県富士山の見えるところに4年間住んでおりました。それで今年齢は50歳でございます。家族がおりまして、妻と長女が大学4年生、長男が大学2年生、次女が高校1年生という一人の父親でもあります。まず今日なぜ私がここにいるかというところでございますが、大学との接点といいますと、卒業して以来ですね、ほとんど、職業柄大学とはあまりご縁がありませんでしたが、ある時2007年なんですけれども、理学部で同窓会寄付講義というのがございまして、今学長補佐をされています瓜谷先生からお話をいただきまして、大学院生の方に卒業後の社会人としての経験を少しお話しさせていただいたことがございました。その時は単位が1ありましてですね、皆さんレポートを書いていただいて感想を読ませていただいた記憶がございます。そこで、久しぶりに大学と接点を持ったんですけれども、それだけでは終わりませんで、その後も、2013年に、東京で初めて、静岡大学の全学同窓会というのを企画開催されたということで、その情報を聞きましてですね、同級生の志澤君という友達がいるんですけれども、彼が一緒に行こうじゃないかというので、東京の同窓会にお邪魔しました。その時にたまたま同窓会が終わった後、二次会の居酒屋さんで飲んでましたら、偶然伊藤学長が隣のテーブルにいらっしゃいまして、そこで少し言葉を交わしました。その時、今私がやってます会社の中でですね、音声認識という新しい技術研究をやっておりまして、その話をさせていただいたところ、静岡大学でそういった専門をやっておられる先生がいらっしゃるというご紹介をいただきまして、2014年に音声認識の産学連携ということで、工学部の甲斐先生、今日ここにはいらっしゃらないと思うんですが、甲斐先生の研究室の方々と産学連携の活動をさせていただいているということで、なぜ今日私がここにいるかというところが少しお分かりいただいたと思いますが、上場会社の社長をしているからということではなくて、こういったご縁があってですね、今日の機会をいただいたというわけでございます。それで産学連携の話を少しさせていただきますと、このような、プレスリリース発表をですね、2014年の11月5日にさせていただいております。主に静岡大学、一部長岡理科大の先生も入っているんですけれども、音声認識の新しいですね、システムを作っていこうということで、やらせていただいております。音声認識というと結構古くて新しい技術という感じでございまして、昔からあるんですけれども、ここ最近スマートフォン、皆さんももしかするとスマートフォンに話しかけてたりするかもしれませんが、急速に技術の進歩がなされている領域でして、ニューラルネットワークとかですね、ディープラーニングと呼ばれる人間のですね、脳の構造、そういったものを模したモデルをアプローチとして急激に進歩している領域ですので、
今日もしかするとこの話を聞いてですね、工学部あるいは情報 学部の方々は甲斐先生の授業でも取られたらいいのではないかというふうに思います。具体的にどんなことをやっているかといいますと、このような形で私ども通話録音のサービスシステムを提供しておりますので、通話録音をたくさん取っていただいているお客さんを持っています。でその一部のお客さんから協力を得まして、情報をですね大学の方に貸し出すというか分析を依頼する、それで資材工学部の方で音声認識の分析をしていただいた結果をお客さんにフィードバックする、その分析をする間でですね新しい発見とかいろんな試みを行いまして、それがいずれもしかすると先生の論文等になっていくと。で、弊社はそういったものを世の中で使えるシステム製品に組み上げていくという活動ということで、3社がですね協力して何か新しいものを生み出そうということをやっているわけです。大学ではですね、知恵とか技術ノウハウはあっても、実は音声認識を進めるための材料となる音声のデータがなかなか大量に手に入りません。著作権の問題ですとかいろいろな問題がございまして、そういったものを外から持ち込む必要があるんですが、それを弊社がですねお客様と大学をつなぐという役割をして産学連携というものを成立させています。この後どんな成果が出てくるかはまだこれからかなり努力が必要かと思うんですけれども、こういったことをやっております。まず学生時代の思い出話になってしまうんですけれども、少し恥ずかしい写真を用意してまいりました。まず生活なんですが、下宿される方もたくさんいると思います。自宅から通われる方もたくさんいると思うんですが、私がいた当時はですね、4畳半1間とか6畳1間バストイレ共同というのが大体スタンダードでして、中には大家さんの家に住んで家内付きみたいな学生もほんのちょっといましたし、もうすでにワンルームマンションでですねバストイレ全部ついている完備されているところに住んでいる、友達もいました。それから片山寮あるいは有効寮寮生活をしている友達もいたという形で、日々、こんなような暮らしをしておりました。今思いますとかなり学生の中にも格差がありまして、それはいろいろな地方とか家庭の事情いろいろあったなというふうに思いますので、最近のニュース等で格差格差という言葉を聞くと、そう言われるとですね学生の頃も随分格差があったなと思うんですが、学生の頃の受け止め方とすると格差というふうには全然考えておりませんで、むしろ明るくて楽しい多様な社会というふうに捉えて静岡大学の周りで暮らしていたなというふうに思います。で、これは富士山なんですけども、静岡なので、ぜひ富士山には登ってみたいということでですね、何度か富士山にも登ったりして、これは理学部科学科の友達なんですが、とても科学科の研究をしている友達とは思えないような格好で遊んでますけれども、こういったようなことをやって、日々24時間ですね下宿の生活をしておりましたので、プライバシーはほとんどありません。夜中寝てても勝手に友達が入ってきます。そういったところで、過ごしたことがですね今非常に思い出になっております。皆さんもぜひ、自宅から通う方も下宿の方もいると思うんですけれども、プライバシーというようなことはですねあまり考えないで、ぜひオープンなマインドでですね、自分のテリトリーというのをできるだけ小さくして、あまり自分のテリトリーを大きく構えてしまいますと他人との交流がしにくくなりますので、自分のプライバシーをできるだけ小さくして他人のフィールドで思い切って相互交流あるいは他流試合といいますか、そういったことをして楽しむといいのではないかというふうに思います。学業の面では理学部科学科ということで少し研究室に入って実験等をしておりました。この写真は当時の研究室の今もうお亡くなりになられましたが飯島欣也先生の下で、電子線の解説というのを使って分子の構造を特定するというちょっとやや難しいことをやっておりましたが、後ろにちょこっと見える機械がですね電子線を照射しまして、真空中に気体分子を噴射したところでその電子線がどのように解説されるかというのを測定して、その後スーパーコンピューターで、
分子の構造を計算すると、そういったことをやっておりましたが、まあ、当時は、アルバイトとかですね、部活動とかで、かなり忙しくいろんなことをやっていましたので、研究室に来るのはいつも夜遅くになってきてですね、それから明け方帰るみたいなことをやっておりましたら、ある時飯島先生から鍵はここに置いておくから勝手にやれというふうに言っていただきまして、いつも飯島先生が朝学校に来られると私はさようならと言って帰っていくというような生活をしていましたが、まあ、随分信用して、自由にやらせていただいたなと思います。まあ、そのところでのエピソードとしますと、時々あのコンピューターを使って計算をするんですけれども、プログラムを毎日書いているとですね、夜下宿に帰って寝ている間に夢の中でプログラム書いてるんですね。で、あそこが間違えてたっていうことが分かるとですね、夜中に大学に飛んで行ってプログラムを直しているというようなことをしていたり、あるいはプログラムの計算を仕掛けるとですね、数時間かかったりするもんですから、夜にですね仕掛けて、明け方様子を見に大学に行くなんていうような生活もしておりました。まあ、ただ成果の方はですね、計算していて思ったところに分子が飛ぶはずなんですが、結果を見てみますとどこか遥か彼方に分子は飛んでいってまして、プログラムが間違ってあまりいい成果が出なかったということも多々ございました。まあ、こんなことを学業としてはやっておりました。それから部活動ですが、多分皆さん、これからどんな部活動をやろうかなというふうに考えている方も多いと思うんですけども、大学には実に多様な部活動あるいはサークル活動がありますので、ぜひ、授業はどうかな、単位は取れるかなという心配はあるかと思うんですが、何かのクラブサークル等に所属するということをお勧めしたいと思います。そういったところで人と出会ってたくさん摩擦をするということがですね、きっと将来役に立つというふうに思いますし、まあ、そういった人との摩擦の中には男女の恋愛だったりすることもあるかもしれません。まあ、そういったところで、また新しいですね、いい思い出、まあ、儚い悲しい思い出になる場合も多々ございますが、まあ、そういったものを恐れずにぜひそういった活動をして心を鍛えていただいたらいいんではないかと。まあ、そういった活動を共にした友達がやはり生涯の友になるんだろうというふうに思います。で、私は体育会の準高知野球部というところに所属しておりまして、小学生の頃からずっと野球部だったもんですから、野球部かと思われると思うんですが、ちょうど私が入学した時のですね、皆さんと同じこの入学式の時には実はもう厳しい泥と汗にまみれた野球は卒業して大学に入ったら、テニスサークルで女の子といっぱい遊ぼうかなと思っておりました。ところが私は1年浪人して大学に入ったもんですから、中学の時の友達がですね、人文学部に先に入学しておりまして、でそのお友達が片山寮にいて、同室の先輩が野球部のエースの先輩だったと。で、友達が私が高校時代に野球部でピッチャーをやってたということを話してしまったものですから、4月のうちにですね、先輩が下宿にやってきまして、強烈な勧誘にあって、片山球場に野球の練習を見に行ったところ、まあ最後は自分で納得したんですけども、もう一度運動してみたくなりまして、野球部に入ってしまったということで、私のテニスサークルの妄想はですね、2週間ぐらいで吹き飛んでしまいましたということでございます。それで結局は大学、まあ、3年生ぐらいまで野球部付けになってしまったというところでございます。で、成績につきましては、一応証拠の写真を持ってきましたけれども、当時私がいた頃は静岡県のリーグでは割と優秀な成績だったというふうに思っております。で、3年生の時のリーグ戦で、私がエースとして投げる大会ではですね、最優秀投手賞というのをいただいてチームが優勝をしておりますので、最近の活動はよくわからないんですが、まあ、今もツイッターを見ると静岡大学準硬式野球部で検索をすると出てまいりまして、今の学生たちも頑張って活動しているんだなということをこの前、確認した次第です。で、先ほど静岡大学のですね、生い立ちとか方針というところが少しお話ありましたが、この我が準硬式野球部もですね、非常に自主性に富んだ野球部でして、高校時代 との、その監督からいろいろ教わると、そういった野球部ではなくて、
まあ、全て練習メニューも何もかも全部学生で自分で考えると、まあ、そういった運動クラブ活動をするのは大学がやはり初めてで、いろいろなことを学ばせていただきました。例えばキャプテンで、キャッチャーだった山田君はですね、試合の前のベンチ前でスタメンを発表するときにですね、まあ、1番誰々、2番誰々っていうんですけれども、4番キャッチャー俺っていうですね、そういう発表の仕方をしていたり、まあ、サインも全部キャプテンが出すんですね。そういったところ、それから私は副キャプテンだったんですが、時々朝寝坊をして練習に遅れてくるものですから、そうすると示しがつきませんということで、自ら農学部の裏に走りに行って、自ら、自分に罰を与えるんですが、意外と遅刻をして走ると足腰が鍛えられて、球が走るようになると、意外とそれが成績が良くなるというような変な循環もございました。まあ、そんなこんなで、部活動をずっとやってきたんですけども、今でもこの仲間とはですね、卒業以来ずっと、もう27回になるんでしょうか、年明けの1月2日の夜6時に静岡駅集合ということになってまして毎年静岡駅で1月2日、まあ、家族からはですね、なんでそんな時に静岡に飲みに行くんだと言われるんですが、ずっと続けておりまして、本当にかけがえのない友達でございます。こんな感じで、楽しくやっておりました。それからもう一つはアルバイトですね。アルバイトというのも皆さん非常に重要な経験だと思います。対価として、何かこうサービスをやった対価としてですね、お金をもらうということの経験というか練習になると思うんですけれども、この順番というのが大事だと思います。お金をもらうために働くのではなくて、やはり何か人のために働く、その結果としてお金が来る。お金というのは経済でいうと血液のようなものだと言われるんですけれども、まあ、常に流れているものですので、その流れの中にいかに身を置くかということが重要です。一人だけ溜め込んでしまうとお金流れませんし、流れの中に入らないとこれなかなか生きていくのが大変ということです。ただアルバイトの場合ですね、 お金だけではなくて満足感といったものが副次的に出てくるというふうに思いまして、これが非常に重要です。で、このお金と満足感がなかなかバランスしないんですね。非常に楽しくていい勉強になる、ためになるバイトだからで見ると意外と時給が低いと、時給が高くてこれはと思うと意外と楽しくないと、まあ、こういったところで、結局どんなアルバイトが自分に向いているかっていうのは、非常にこう多様な価値観といいますか、何を自分が大事とするかということをですね、このお金と満足度のバランスから考えて学んでいくというのが非常に良いのではないかなというふうに思います。あとはお金というところで言いますと、今学費は私たちの頃より約倍ぐらいになっていますね。で、下宿住まいのお金も多分昔よりかなりかかると思うんですが、お父さんお母さんから学費をいただいて、学んでいるというところで、アルバイトで実際にお金に触れるとですね、親のありがたみというものも少し分かってくるのではないかというふうに思います。で、ちなみに私は家庭教師とかですね、塾の講師という、まあ、定番のアルバイトもしてました。時給は確か家庭教師が2000円だったですかね、塾の講師が1500円ぐらいだったような気がします。それから少し変わったところで言うと、引っ越しのアルバイト、それからプロ野球のですね、今の横浜ベイスターズが草薙にキャンプに来るもんですから、時々野球部にはですね、プロ野球のキャンプのお手伝いというバイトが来ます。まあ、要は球拾いなんですけれども、まあ、こんなようなことを、それから静岡のテレビ局の高校野球のテレビ中継があるんですけれども、ここでアナウンサーに帯同しましてですね、県下の各球場に行って横でスコアラーとして、まあ、野球が多少分かりますので、ポイントを少しずつこうアナウンサーにですね、紙に書いて横からテレビ中継中に差し込むなんていうようなこともやってました。アルバイトはですね、いろんなものをやれたら非常にいいと思います。大学を出た後、ちょっと変わった変なアルバイトをやってるのがかなり話のネタとしては有効です。大学でどんな勉強したっていうことももちろん有効なんですが、まあ、アルバイトの方がこの多様性バリエーションが非常に大きいので、まあ、そういった経験が将来、面白い話につながると思います。で、
そんなこんなで就職する4年生になりまして、私も就職しなければいけないということで、今と違いまして10月1日に内定が出るという時代でしたので、4年になってからどこに行こうかなとさて考えようというような時代だったんですが、私が就職した1989年というのは、ここにあります通り就職希望ランキングで言いますと、今の NTT が文系理系ともにトップだったという年であります。で、理学部科学科でなぜ電話の会社ということなんですけども、当初は本当はですね、セラミックス系の会社等を希望していて、もう少し、学校で学んだことを生かそうと思っていたんですが、まあ、たまたまある時学校の推薦が、まあ、日々少しずつ増えていくんですけども、その掲示板を見てたところ、まあ、NTT の募集推薦枠がですね、科学科に1名ありました。まあ、それで、当時このような状況で、志望ランキングが1番ということで、非常に人気も高かったですし、まあ、家族親類に、電電公社出身の人もたくさんいたもんですから、まあ、そういったご縁もあって少し受けてみようということで、受けてみました。当時多分株価がですね、非常に高くて、民営化が85年、それから上場しましてですね、87年に上場して89年、その2年後なので、ちょうど株価がすごく高くて注目されていたと。それがおそらくいろんなニュースで出たことで、当時の学生に NTT が非常によく映っていた。これが、まあ、ランキングの一番だったのではないかなというふうに思います。で、結局選択した理由なんですけども、一つは申し上げた通り枠がありました。それから家族親戚に関係が少しありましたという、それから公務員的でですね、それほど忙しくないんじゃないかなと思ってましたが、これは会社に入って分かったんですけども、間違っておりました。大きな会社はいろんな部署があって、非常に忙しいところもありますし、そうでもないところももちろんありますが、まあ、公務員的だからとか、伝統があるからとか、大きいからということで、忙しいか忙しくないか、厳しいか厳しくないかということは、まあ、あんまり関係ないと。まあ、ただ大学生の時は分かりませんので、なんとなく忙しくないのかなというふうに思っていました。それからもちろん社会的ステータスがあって、希望ランキングの一番ということで、行ってみようかなと。あとは多様な職場がですね、大きな組織で、ありますので、自分の適性がまだどんな適性があるかわからない中で言うと、まあ、いろんなところに配属させていただいてですね、活躍の場は見つかるのではないかなというような気持ちがありました。まあ、ただ全体通して今見てみますとですね、当時の私は会社が何を与えてくれるかということを考えてたんですね。自分が何をそこでしようかということを考えていなかったというところで、まあ、先ほど先輩の内山さんですか、の言葉を聞いて、当時の私は失格だったなというふうに思うんですけれども、まあ、こんな形で会社に入るという流れになりました。で、実際、NTT に入りましてですね、どんな仕事をしたかというところを少しご説明いたしますと、まず最初1年半ですね、東海支社というところで、現場の研修というものをしました。ここで、テレホンカードも折りました、マンホールにも入りました、電柱にも登りました。一通りですね、電話局と昔呼ばれてた仕事を全て1、2週間のサイクルでぐるぐるっと回していただいて、非常に広い範囲の知識と経験、それからそこでの人とのつながり、出会いを得ることができました。でその後、本配属ということで、会社の中でですね、正式な配属が決まるんですけども、面接がございまして、何がやりたいかというふうに希望を聞いてくれるんですね。大きな会社は立派な人事部がいますので、きちんとプロセスは回していただけますということで、希望をお話ししまして、私は東京本社は特に行きたくありませんと、東海支社で地元ですしいいですと言いましたら、東京の本社でした。ソフトウェアの開発は非常に夜中まで遅くまでデバッグが大変だと聞くので、交換機の開発をやりたいんですけども、ソフトウェアはちょっとやりたくありませんと言いましたら、ソフトウェア開発でした。それから英語はできるか君はと言われまして、英語はやれというならやりますけど、今はまだそんなに使えませんと言いましたら、職場に行ったら外人がいました。
ということでですね、会社はほとんど希望を逆らってですね、やってくれるんだなというふうに思いましたけども、まあ、今思うと、大会社の人事部は偉いんだなと、何か私が持ってた適性というか何かそういったものを見抜いていたのかなというふうに思うんですが、結果的に非常にいいプロジェクトを一緒に配属させていただきました。でそれがこの通信ソフトウェア本部というところですが、絵が出てまいりますけれども、これは長崎出島のオペにして、どういうことかと言いますと、この組織はですね、日米貿易摩擦の関係で NTT が海外の交換機を買わなければならなかった、初めてですね、もともと電電公社ですので国内のメーカーを育成育てていくのが、旨としている会社でしたが、まあ、こういった事情で、北米のノーザンテレコム社という会社の電話交換機を購入して、これを日本に導入しなければいけない。でそのための開発プロジェクトというのがですね、40名ぐらいのチームがありまして、まあ、そこに私が配属されたと。それで先ほど申し上げた通り、行ってみたら外人がいたというところでございます。なのでいわば NTT の中のですね、交換機を開発する部署はたくさんあるんですけども、その中でいうと、まあ、長崎出島のような、まあ、ここだけが外国に触れるという、そういった部署で、育ちまして、おかげで私の開発の知識ですとか経験はほとんど実はノーザンテレコム社流、まあ、北米流の仕事の仕方、考え方というもので、育てられました。以来このプロジェクトで人とちょっと違う経験をですね、10年近くやってまいりました。でその後、97年ぐらいになってきますと、だんだんですね、電話交換機の開発が減ってまいります。電話サービスでキャッチフォンとかボイスワープとか災害伝言ダイヤルとかダイヤル Q2 とか、いくつか分かる機能があるかもしれませんが、まあ、こういったものをほとんど作り切ってしまって、これ以上電話の機能をですね、追加してもお客様に満足度は得られないという世界になってきて、我々の開発の仕事が減ってまいります。そうするとこのプロジェクトがですね、存続がどうなるかというふうになるわけです。もちろん大企業ですので、人事部がですね、仕事が減った部署は仕事が増えている部署に人を移動してそれで終わるんですけれども、まあ、当時、係長的な立場になっていたものですから、そういった社用な感じでですね、元気のないプロジェクトでやっているのも面白くないということで、ちょうど何か新しいビジネスを探したり技術をトライしようというような上司の命令もありまして、じゃあ私やってみようということで、新しいものにトライをしました。でこの時人と少し違う決断と書いてございますが、今までのですね、開発をほとんど他の主力の交換機の開発部署の方はですね、延命しようとするんですね。やはりこういった時は もう少し何か開発できるものはないか、もうちょっと開発させてくれないかということで、本社のサービスを考える部署にそういった方向で掛け合うんですが、まあ、こういった局面になりますと、出島育ちの部署ですので、まず最初にそこから仕事が切られていくわけです。主力部隊の人たちはですね、結局関係する社員も多いですし、関係するメーカーさんも多いので、まあ、生命維持装置といいますか、仕事が無理やり作られてなんとか維持されるんですね。ところが私のいた部署はそういう維持をしていただけないので、思い切って仕事はいりませんと、開発項目はなくても構いませんというようないうふうに、舵を切って逆の対応をしてみました。そうするとどうなるかというと、逆に仕事を開発してくれって言ってくるんですね。つまりまだその時完全に我々の存在価値はなくなってはいなくて、まだやってもらわなきゃいけないことがあるという状態だった。まあ、こういったところで思い切ってですね、大方の普通の方々が判断することと真逆の方針でやってみたところ、いろんなものが見えてきて、結局新しい世界がどんどん動いていて、新しい技術が今我々を必要としているんだなということが分かりました。まあ、それが日本初めての IP 電話の事業者を作るというプロジェクトに我々が参画していくということにつながっていったというところであります。でここで少し、電話の交換機のですね、歴史みたいなことを簡単にご説明いたしますと、もともと1876年にブラハム・ベルというアメリカの人がですね、
電話の特許を出しています。それから電話交換の事業ということで、当時は手動です、人がですねプラグを持ってつなぎたい人を手でつないで電話をつないでいましたという時代から、1926年になると自動的に電話がですねダイヤルするとつながるという仕組みができてきて、いくつか交換機が開発されました。でその後、日本で全国どこにでもですねつながるようになるのが1979年で、実に自動的につなぐ交換機が入ってから50年かかっています。でその間1970年に電子交換機ということで、それまで機械と電気仕掛けだったものがですね電子コンピューターの技術が入ってきます。でこれがデジタル化ということになりまして、日本全国がデジタル方式で電話がつながりますというものが完成したのが1997年、これまで30年を要しています。でその後 IP 電話という形になっていくんですけども、今でもまだ IP 電話は全部普及しておりませんで、現在もまだ電子交換機で動いていたりします。これがなくなるのが NTT さんの発表によると2025年頃というふうに言われていまして、ちょうど今この赤い色で示している IP 電話というのは2001年に初めて採用した電話会社が登場したんですが、これから25年ぐらいかけて日本全国がこの IP という方式になっていくと、そんなような流れでございます。ここで申し上げたいのはですね、新しい技術が登場して普及して、それがまた次の技術に置き換えられるというサイクルのこの時間感覚なんですけれども、少しずつ短くはなっているんですが、やはり今申し上げたサイクルは70年とか60年とか50年とかかかるんですね。ですので、ここから想像すると、今日入学された皆さんが大学を出た頃ですね、ちょうどまだ2025年には届きませんが、おおむねこの赤い色で示したところの終焉の頃に近づくわけです。そうなりますと、おそらくこの次のですね新しい技術を何か生み出さなければいけない時に差し掛かりますので、ぜひその方面に進む方がいれば、まだ何が次の技術かということは実は我々の業界では定まっていないんですが、そういったものをどなたか生み出してくれる、そういった活躍をしてくれる人がここから生まれるといいなというふうに思います。ただ逆に言いますと、この IP の技術もですね、実はなくなるまでまだ下に点々って書いてますけれども、だいぶかかると思います。で皆さん会社に入られてからおそらく40年ぐらい退職するまで働くんですが、もしかすると40年ぐらい経ってもまだ今やっている IP の技術は残ってるかもしれません。そういう意味では新しいものと古いもの、これが取って変わるのにものすごくインフラに関するものはですね時間がかかるということです。そういった意味で、新しく変わるものと変わらないもの、これも今日伊藤学長が少しお話しされたことに少しニュアンスが近いかもしれませんが、変わるものだけで世の中できていなくて、変わらないものということも非常に重要だというところだと思います。で、その後私は転職、一般的に転職というんですか、私は転社だと思っているんですけども、するんですが、まず、どうしてそういうことになったかと言いますと、一つは今申し上げたような新しいプロジェクトに参画してですね、自信が芽生えてきました。大学を出るときは会社に何が押してもらえるのかなということを求めていましたということですが、10年ちょっとやってきて、自分が何ができるかということが少し見えてきたというところです。でそれから会社もですね、だいぶ変わるんですが、世の中も通信のインフラが今少し歴史でお話ししました通り周りが変わってきました。世の中が求める技術の変革というのが必ず起きるなということを、その最先端のプロジェクトをやらせていただいたことで、はっきり認識できました。誰かがチャレンジしてこの扉を開けていかなければいけないというふうに認識したわけです。で、所属してました NTT もですね、日々どんどん変わっていって、分社分割いろんな変化があるので、実は変わらないでいてほしいと思ってもですね、会社の都合でどんどん変わっていくわけです。こういった変化、それから出会いですね、ノーザンテレコムの方にグローバルなものの見方を、価値観を教えてもらいました。それから新しいベンチャー企業、北米のベンチャー企業にはイノベーションを教えていただきました。
から新しいですね IP 電話の事業を立ち上げていこうとした一緒にやってた商社の方々からはアントレプレナーシップ、まあ、いわゆる起業家精神ですねというものを教えてもらいまして、まあ、こういった刺激を受けて最後はまあ家庭の家族の理解とともにですね、大きな会社を去ることを決意しまして新しい会社の誘いに乗って、今の立場につながってきております。少し株式会社ネクソジェンとはどんな会社かというお話をさせていただきますと、このちょっと変な名前ですけどこれはネクストジェネレーションネットワークという次世代通信網ですね、日本語で言うとこれの略称でして、まあ、よくアメリカの展示会等に行きますとネクストジェネレーションネットワークって長いので外国人の方々はこれをネクストジェン、ネクストジェンというふうに、短縮化して呼んでおりました。まあ、そういった活動の中で、まあ、その呼称をそのまま会社の名前にいただこうということで始めていますが、ちょうど、まあ、今若い皆様ネクストジェネレーションの皆さんでして、意外といい名前を会社の社名としてですねいただいたなというふうに今思っています。会社概要としましては2001年に設立で資本金が5億をちょっと切るところ、今従業員数が101名、本社が東京港区白金にありまして大阪にもオフィスがあります。まあ、加盟団体としましては JNSA とか JSSEC とか少しセキュリティ関係 IT セキュリティ関係のですね団体に加盟しております。遠隔としましては最初は会社の人数は13名からスタートしました。そこからヘラクレス今のジャスダックに2007年上場し、一度2008年にですね1回だけ赤字の経験をしまして、これは株主さんでだいぶ迷惑をかけたんですが、まあ、こういう経験も今となっては非常に良い糧となっておりまして、まあ、そこでまたさらにですね会社も私もより強化されたというところですが、まあ、その後、通話録音の事業をやっておられましたティアクさんから事業を M&A という形で受け取り、まあ、現在は101名の社員という体制です。で会社の数とか分類という少し統計的数値をお知らせしますと、会社は大中小大体5億円1億円というところを境にですね、まあ、法律的には決まっています。まあ、いくつか法律があるので、これが全てに該当はしないんですが、この分類で言いますとネクストジェンという会社は、まあ、中会社の一番大きいところ、もう少しで、まあ、大会社に該当するところになります。世の中会社の数って皆さんどれだけあるかあまり知らないと思うんですが、実は、個人事業主などを除いていわゆる法人と言われるのは170万もあります。そのうち大企業と言われているのが1万2000、たった 0.3% なんですね。皆さん就職の時に目につく会社、あるいはテレビの CM、 ウェブの広告等で見る会社はほとんど大会社が多いので、まあ、そこしか知らないかもしれませんが、実は裾野にはこんなにたくさんの会社が多様なですね、価値を世の中に提供しているというところです。で、上場会社となるとさらに少なくて3500社ほどしかありません。ということなので、まあ、ぜひこの多種多様多数、まあ、こういった世の中が皆さんを最後この後ですね大学を出た後待っているというところで、理解していただくといいと思います。で、弊社がやっている事業は電話会社さん向けに IP 電話に関する製品を開発したり海外の製品をインテグレーションしたりということを行っています。それからセキュリティということで IP 電話の関係のセキュリティを守るというようなソリューションとやっていますが、これは非常にまだ少なくてですね、国内でもまだほとんど多分唯一と思いますが似たような事業をやっている会社がありません。それからエンタープライズ一般企業向け自治体向け大学さん向けに音声コミュニケーションのシステムを提供しております。それから通話録音ですね、こちらは観光庁が主に多くて、警察署各県警の警察署さんの中ではかなりたくさん使っていただいておりまして、意外とミッションクリティカルな場面で使われる通話録音を提供するケースが多くなっております。続きまして大企業というところはじゃあどんなところだったかというところで少し私の経験を振り返って簡単に説明しますと、まず私が入った時の NTT の規模ですけども89年には全社で20万人
いました。まだ分割とか分社をしていない、 NTT データだけが分社した状態だったのでこれぐらいです。で、新入社員は3000人です。今日人数を聞いたところ、大学院の方、大学学部の方合わせて2700人というふうに伺いましたので、今日の学生さん全員足しても足りないぐらいの数がですね、同期の入社ということで一度に入るという、そういう規模感です。まあ、とても全員知ることはできませんし、まあ、超巨大企業というのはまあこういうサイズだというところになります。で、大企業の特徴というとですね、まあ、ありきたりな話にほとんどなりますけれども、重厚な研修育成体制があります。まあ、ここで一般的な知識とモラルを教えてもらうことができます。それから、まあ、忙しいといっても何といっても人がたくさんいますので、一人一人割とやはり時間は取れるというふうに思います。で、分業化システム化された組織体制です。もう長年にわたってきちっとですね、ルールがきっちりできているので、大企業の中ではやはりその企業のルールを守るというところに、自分の目が向くというところになりますので、プロセスルールに対する意識が高まります。それから、まあ、ブランド力ですね、看板の力ということで、それが自分に対するこう使命感とかプライドというものになります。それからたくさん人数がいますので、人脈ですね、社内だけを取ってもものすごい数の人がいます。まあ、そうした人たちのつながりとか、そうした人たちとの調整力、こういったものを学ぶことができます。で、その他とすると、大体大企業には労働組合というのがあります。それから28の法則といって、これはですね、20% の人が大体全体のその組織の稼ぎを出していると。まあ、これは人間もそうだと、まあ、アリとのですね、まあ、昆虫とかの世界もそうなんですが、まあ、大体どうしても組織を作ると2割の人が引っ張っていて、その他の人はあまりそれをやっていないと。まあ、これはいい悪いで言うといろいろ学説があって、8割の人はですね、いざという時のために待機しているのだから怠けているのではないという理論があるというようなことも聞くので、いいか悪いかは別としてですが、まあ、大企業になると大体こういう比率にいつしかなってしまうというものです。で、ベンチャー企業一方、これはどうかと言いますと、まずルールはありませんので、自分でルールを作るというところになります。そうするとどうなるかというと、まず世の中ですね、法律とか世の中のルールはどうなっているんだろうというところに目が向きます。そこから自分の会社のルールはどうなるのかということなので、大企業の時よりは視点がちょっと変わってきます。で、見る範囲も変わってきます。で、ルールを作らなければいけないので、自分に考えの軸がないと作れません。一人の役割が非常に大きいです。からビジョンを共有する者たちと少人数でワークしますので、非常にスピード感が高いです。それから知名度、ステータスはもちろんありません。それからケチです。お金はありません。時間も大急ぎで何でも作りますので、基本的に裕福なことは言ってられませんというのが、まあ、ベンチャー企業の特徴と思います。で、ここで、まあ、与えられるものは多くないということですね。で、その代わり制約も少ないんですというところになります。まあ、ここが一言で言うとベンチャー企業の特徴です。で、上場とは何かというところですが、上場はですね、パブリックカンパニーになるということなので、いわゆる社会の公器としてやっていくと。まあ、そうなるとここにあります通り、対処すべき課題がいろいろ増えてきて、会社の中の事業だけではなくて、いろんなものを考えなきゃいけなくなります。で、会社は誰のものなの、そもそも株主のものなのか、社員のものなのか、お客様のものなのかって、こういう議論が勃発します。で、必ず大企業化します。やはり大きくなって安定してさらに新しいことをやろうとするので、実は大企業と違う特質で生まれているんですけれども、やればやるほど大企業化していくというものですね。それから、まあ、最後は上場というのは結局は選択するものでして、上場会社が素晴らしいというふうに思うのは間違っていると思います。大きな立派な会社で上場していない会社もたくさんあります。まあ、そういった価値観を皆さん、また数年後にですね、就職するときには見ていただければと思います。まあ、以上のようなことをお話ししてまとめということなんですが、まず1点目としてはですね、自分のポテンシャルを皆さんぜひ信じてくださいと。これからまだ自分にどんな力があるか
かなりの部分分かっていないと思うんですが、まあ、学生時代にいろんなことにチャレンジすることが、まあ、とにかくポテンシャルを大きくすると思います。人生においてですね、大学時代の4年間とか大学院を入れて6年間とかっていうのは、まあ、非常に短いんですけども、皆さんの時間、それと今持っている記憶力ですとか体力ですとか、こういったものを加味して考えますと、まあ、その後の今例えば私が持っている時間と比べると多分数倍の価値があると思いますので、ぜひ大学にいる間はですね、自分のポテンシャルを信じて、自分の器を大きくすると。でいずれ、大学を出てからの人生非常に長いです。必ずチャンスが来ます。そのポテンシャルを生かすという時が来ます。人によって来るタイミングも違えば場所も違うと思うんですが、必ず来ると思いますので、ぜひそれに備えてください。でその時ですね、チャンスを逃さず捕まえるためにはどうすればいいか、やはり多様な価値観を受容するという姿勢を身につけるということだと思います。例えばグローバルとよく言われますけども、じゃあ日本とグローバルよくちょっと違うかなと思う方は、日本というものを別に置いて、自分を日本の身の中に置いてですね、それでグローバルっていうのを対岸のものとして見ていて、そこが分かったのでグローバルというふうに言う方がいるんですけども、そうではなくて、日本もグローバルの中の一部なんですね。ですのでぜひ、自ら出ていって、グローバルという枠の中に自分が入った上で、その上で自分の居場所が日本だとか、自分の会社がここだとかという感覚になっていただくといいのではないかと思います。まあ、とにかく学生時代にいろんな価値観に触れていただきたいと思います。それからチャンスを生かして結果を出すっていうことが最後必要ですね。チャンスを獲得するだけではダメなんですが、そのためにはどうすればいいかというと、まあ、変化に対応する力をつけるということだと思います。私の経歴だけでもですね、たった一例の卒業生の経歴を見ても分かると思うんですが、まあ、自分もかなり変化します。能力も立場もですね、いろんなものが変化します。それから周りもものすごく変化します。先輩、上司、同僚、部下、お客様、パートナーもいろんなものが変わります。それから世の中も変化します。法律とかもコロコロ変わります。為替とか株価なんていうのはもう毎日むちゃくちゃ変わっています。まあ、こういったところで世の中どんどん変化しているというところなんですね。ですのでぜひこれを対応する力ということでやっていただければと思います。でそのためにはポジティブに考えるということが何より大事だと思います。まあ、変化には良い変化悪い変化というふうにあるんですけど、良いか悪いかというのは自分が決めることです。自分がどの観点で見るかによって、その結果良しとするか悪しとするかはですね、変わってくるというふうに思いますので、とにかくポジティブに思考するということが重要だと思います。まあ、大学の中ではいろんなことを学ばれますので、まず知識を蓄えるということで、これは非常に重要です。知識を蓄えますと起きている変化を理解することができると思います。まず理解しないことには始まらないので、理解するために知識を得てください。それからよく考えること、思考力ですね、それと強いメンタル、この2つが非常に重要だと思います。まあ、これは勉強だけでは得られませんので、部活動ですとかアルバイトですとか、こういったところで鍛えるといいと思います。でメンタルを鍛えるにはやはりコミュニケーションを取らないといけません。まあ、ここも今日用意していた話で、伊藤学長の話とほとんど重なってしまったなとさっき思っていたんですが、やはり、コミュニケーションを取るということが対人関係力を強める、これが強いメンタルを作るということにつながると思っておりますので、ぜひ学生生活の中でこういったところで取り組んでもらえればと思います。ということで、最後にですね、私、ネクソジェンという会社の社長として、まあ、日々通信コミュニケーションというものを生業としてやっているものですから、締めの言葉といたしましては、まあ、コミュニケーション、まあ、主に友達ですかね、大学の中でのコミュニケーションを大切にして、心身ともに健康で楽しい大学生活を送ってくださいということで、本日の講演を終わりたいと思います。ご清聴ありがとうございました。